え、どこまで伸びるの？こんにちは、プリスキラ TV JPN です。いつもご覧いただきありがとうございます。今日はちょっぴりジャンキーな春巻きを作ります。材料です。春巻きの皮、切り餅、溶けるチーズ、揚げ油、蜂蜜、おまけはカレーです。分量はいずれも適量でお願いいたします。お餅です。お餅を細く切ります。これをさらに半分に切ります。お餅は細い方が火が通りやすいので、このくらいがいいかな。次は春巻きの皮です。半分に切ります。春巻きの皮は冷たいうちに切った方が切りやすいです。ちょっと今日は難しい。ハサミの方が簡単かしら。やはり冷たくないと切りにくい。でも冷たすぎてもパリパリ割れるようです。溶けるチーズに先ほどのお餅をくるくる巻きます。春巻きの皮、これ小麦粉にお水を少し加えて練ってあります。チーズが溶け出しにくいようにしっかり貼っておきます。なのでね、ちょっと濃いめチーズを置いて畳んで、はい、くるくるっと巻きます。パン粉しないようにたくさん塗っていきます。チーズとお餅だけのつもりだったんですけれど、たまたまカレーのお肉があったので、お餅、これも美味しいですよね、きっと。カレーとお餅も包んでみました。揚げ油は米油を使用しています。お餅が入っているので160度ぐらいで揚げています。弱火でじっくり揚げていきます。お餅は思ったより早く火が通りました。で、なんか膨らんできた。あ、チーズが出てきたかも。バットに揚げます。こちらはカレー。パンクしないでうまく揚がっています。残ったお餅も揚げておきます。素揚げのお餅も美味しいです。伸びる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 。え、どこまで伸びるの？
パリパリの春巻きの皮からとろーりお餅とチーズが出てきます。最後までご覧いただき嬉しいです。絶対おいしいジャンキーなスイーツです。蜂蜜をたっぷりつけていただきます。ご視聴ありがとうございました。皆さんのリクエストをコメント欄でお待ちしています。チャンネル登録もよろしくね。それでは次の動画でお会いしましょう。じゃ、またね。